はい、こんにちは、金子でございます。ということで、今日なんですけども、こちらの画角からスタートでございます。以前、アラの動画の最後の方で、そしてですね、アラ釣ったじゃないですか。満足したんですよ。1本釣れて。で、ちょうど潮も止まったんで、少しポイント変えて、とある魚を狙いに来ました。それを釣って、今、水槽で活かしてあるんで、またそれも動画にしたいと思います。そちらもお楽しみに多分やると思う。やらなかったらすいません。ヒントは真っ赤な魚で、鬼です。真っ赤なこれを釣りましたみたいなことを言ったんですけども、それがこちらでございます。鬼カサゴやっていきたいと思いますと思ったんですが、この鬼カサゴを釣れたシーンが撮れてなくて、ちょっと他の魚のシーンになるんですけど、そちらの方をまずどうぞ。前回に引き続き、船釣りでございます。ちょっとアラが釣れて他のポイントやってきて、鬼カサゴが釣れるポイントにやってきました。超美味しい高級魚なんで狙っていきたいと思います。仕掛けは一緒ですね。ホタルイカ、そして3本針にしました。釣れるか分かんないですけど、とりあえずやってみます。はい、これは来ました。これはなんか来てる。値上がりじゃなかったら、でもなんかやだー、クマの方もなんか動いてるな。いやでも魚なんだろうな。いいね、めっちゃ来てる、めっちゃ来てる。さあ魚かな、なんか来てるかな、何が来てるかな。来てる、ついてるわ。トリプルなんだけど、1、2、3、しかもこれアヤメカサゴだ。すげえ、全部来た。しかも全部アヤメカサゴ。狙いじゃないものが釣れましたね。オキメバル、それもアヤメだ。浮いてきた。ちょっと待って、針かかってなくないかそれ。取れた。何それ、でかくない？でかい。何それ、何これ、何これ、すげえ、金時だ。すげえ、なんか流されたカサゴかわいそう。すげえ、でっけえ。チカメ金時、生きてるの初めて見た。綺麗。こんななの？練り歩きでよく使うやつ。下地練り歩きの魚来たぞ。初めて。すげえね、おもろー。終身会、ほら綺麗なボディ。来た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 。さあ狙いの鬼カサゴ来るか。なんだ、ちょっと重い、ちょっと重い、ちょっと重い。なんかめっちゃ来てる。何これ、何これ。うっかりだ。でっかいうっかりカサゴ。よっしゃー、うっかりカサゴちゃん、30センチぐらいですね。ありがとうございます。ということで、深海魚結構釣れたんですよ。これ鬼カサゴかなと思ったんですけど、これね、フサカサゴじゃないかなと思います。ちょっと見ていきましょうか。ちょっと奥の方に隠れちゃってますんで、餌をあげて出てきてもらいましょうか。で、これね、キジハタがねここに入ってるんですけど、キジハタがすげえ襲うんですよ。なんでキジハタを隔離してます。さあどうだ。ちなみに今食べたこの子、これはユメカサゴです。これね、すごいのが、深海 200m、300m から上げてきたのに、普通に水深に負けず水槽で飼えてるんですよね。ほら可愛いでしょ。ユメカサゴすごく綺麗だし可愛いからいいですね。この観賞魚としてね。鬼カサゴかフサカサゴかどっちかわからん子来ないかな。めっちゃ食べるユメカサゴは。力技で出といて、ほら出てきました。お前かい。この子がね確か餌すげえ食べるんですよ。よく見えるようになりましたね。で、深海の赤い魚って全然動かないんですよ。もう今ユメカサゴこの体勢を維持するんですよ。なんかピーンって立ってね、すごい綺麗なんです。ユメカサゴ飼うとめっちゃ綺麗な魚ですね。餌もちゃんと食べてくれるし、もうこの子たちはペットにします。で、今日食べるのがこの子いきます。一つね言われてることがあって、それを今日は検証していきたいと思います。はい、キッチンに戻ってきました。本日の食材がこちら、フサカサゴということでね、それではこちらをさばいていく。動画の途中ですいません。今月もやってまいりました6月の気まぐれごちそう便ご紹介コーナーでございます。今月はスペシャルオブスペシャル、もうみんな大好き、こちらじゃん、至福の明太米泥棒4選でございます。同じ明太子でも柚子、鯛、イワシと組み合わせることで個性が全然違うんですよ。一口食べるたびにすいませんご飯くださいっ
って思っちゃうやばいやつ集めました。しかも解凍するだけですぐ召し上がれますんで、ごちそう便とすごく相性がいいなと思い選ばせていただきました。こちらのゆず明太ゴロッと入ってますんでね、これをたっぷりのせて熱々のお出汁を上からかけていく。こちらをいただきます。うんまっ、辛さもちょうどよくて、で明太子もしっかり出汁が効いてて、冷蔵庫に常にいてほしい、そんな存在。そしたら次はこちらいわし明太も焼いていきましょう。フライパンにちょこっとだけ油引いてください。はい、フライパンが温まったらそこにいわしを置いていきます。で蓋をして少し蒸し焼きな感じで至福のタイ明太いただきましょう。タイの身がゴロッと入ってます。いただきます。うんまっ。はい、こんな感じで焼けましたと。フライパンでもこんなに綺麗に焼けるんですよ。で逆にね、いわし明太はフライパンで焼いた方が絶対いいです。このお腹の中に明太子がたっぷり詰まってるんですけど、これが逃げないので僕はこのままいただきます。うんまっ。めっちゃ脂乗ってます。イワシのクオリティがすごい。今月の最高なものが用意できました。そして6月入会の方は初月980円でご入会できますので、ぜひこのチャンスをお見逃しなく。ということで動画の方に戻します。あのカサゴ一体どんな風になるんでしょう。はい、改めまして本日の食材がこちら、自分で釣ってきたフサカサゴということでね、これ最初に移動したポイントの1投目で3連で釣れました。もうそれ以降は全く釣れませんでした。だから巣があったんでしょうね。で船長はオニカサゴを狙いに行くって言ってたんですけど、多分これはねフサカサゴなんじゃないかなと思います。ここのね、ここにフサがついてるのと、この背びれの黒い模様で顔とかなんか雰囲気もフサっぽいんで、多分間違いないんじゃないかなと思います。まずこちら締めていきますね。でこの魚ね、ヒレに毒があります。でこの形状の魚は刺されると痛いです。気をつけてください。おこぜ系ですね。ではいただきます。一発で内締めで締めていきます。でエラを切って、でエラ膜も切りまして、はい、塩水を用意して、ここでフリフリっと塩を抜いていきます。はい、でちょっと冷やし込んでいきます。はい、そしたら OK ですね。なんかこの魚聞いた話によると、池の状態で食べるとどうやら伊勢海老の味がするということで、すごく気になってた魚なんですよ。なので今回釣れたので食べてみたいなと思います。で比較対象が欲しいぞということで伊勢海老も今朝買ってきました。この大きいやつじゃん、これ買ってきました。必要以上に大きいやつ買ってきました。いや本当に味一緒なので、このフサカサゴなんですけど、大体水深 200m から 300m ぐらいに生息していることが多いんですって。まさしく今日釣った水深のラインですね。で調べたところ割とどこでもいる感じ。海外にもいるみたいですよ。ニューカレドニアとかオーストラリアとか朝鮮半島とかね。でこれね、ほとんど流通しないカサゴなんですって。もうだから釣るしかないよねみたいな、そんなカサゴみたい。鱗は小さいんですけどトゲがすごい多いんですよ。で皮の厚みもしっかりあって、身は透明感があって血合いが弱くて見た目はあまり良くない、火を通しても強く締まらないと書いてありますね。で危険性がありまして、こちらやっぱヒレに毒があると書いてありますね。背びれ、腹びれ、尻びれなど刺されると強い痛みがある。毒性は不明だがかなりの長時間痛みが続くということですよ。で結構ねいろんな記事を見たんですけど、伊勢海老の味に似てるっていう記事はないですね。オニカサゴ伊勢海老って検索すると、伊勢海老に匹敵すると称されるほどうまみの強くて弾力のある白身と出てきますね。誰かが言い始めたんでしょうね。とにかくさばいて食べていきましょう。ということで今日はこちらの伊勢海老とフサカサゴの2点盛り作っていきたいと思います。フサカサゴいきましょう。でね、このカサゴほっぺがプニプニなんですよ。ここ肉すっごい入ってます。プニプニです。わかりますかね、この感じ。明らかに肉がたっぷり詰まってる。オニカサゴと比べてお顔が大きいですね。褒め言葉ですよ。で頭にここにピョコピョコっとね、房みたいな角があるんですよね。はい、じゃあまずトゲに気をつけて鱗を取っていきます。鱗取れやすっ。何これ、もう本当に軽くなぞるだけで取れる。でこういう毒の魚は
顔面のトゲにも毒がある場合が多いので油断しないでくださいね。背びれ、腹びれ、尻びれ、ここだけじゃなくて顔全体のトゲ、これにも注意払ってください。僕去年まで毒の魚に刺されたことなかったんですけど、明確に僕この前刺されました。ゴンズイに刺されまして、刺されたというかちょっとね興味本位でトゲちょんと触ってみたんです。そしたら痛え、ゴンズイ痛えです。他のメバルとかタイとかそういった魚はよく刺さるんですが、明確に違うんですね。ずーっとなんかここにね心臓が映った感じ、ドクドクドクってする感じ、ちょこっとだけだったんでそんなには痛みは続きませんでしたけど、あれグッと押したら手パンパンに腫れるでしょうね。ほんとちょっと触っただけでしたからね、気をつけて。ではエラを抜いていきます。このエラを抜く作業、ここでやっちゃうことが多いです。怖え、慣れてても怖い。うわ、これ怖い。これ背びれをね残したいんですよ。いった、明確に刺された。今痛い。ここに刺されました。私ここ顔面土下。あ、どうだろう、ちょっと検証したろ、せっかくだし。ここです。ここ刺されました。いって、ちょっと赤くなってるの分かりますかね。ここ、あ、痛え、ピリピリする。ああ、こういう感じなんだ。へえ。まあ全然耐えれるレベルですね。思いっきり刺さってないし、今回も顔面だったんで、顔面とかエラ豚ですね。でこれ強く刺さっちゃった場合は熱湯につけると緩和されるって言いますよね。オコゼとかそういう毒の魚に刺された場合はね。まあもう引きましたね。大したことないです。そんなに毒性は強くないのかもしれませんね。内臓が抜けました。もう内臓の中空っぽですね。でトゲだらけ、いってびっくりした。怖い、この魚噛まれましたね。うわ、身真っ白だ。すごいわ。はい、そしたら頭付きで3枚におろしていきます。うわ、身が本当にすごいな。なんか水っぽいっすね。ぷよぷよってしてます。これは味が楽しみだな。はい、こういう風に慎重に慎重に。で腹骨がすごく柔らかいです。ぶどまりはさすがにあまり良くなさそうですね。だからこそ丁寧に骨に身を残さないように丁寧にさばいていきます。こういうねちっちゃくてプリプリの魚は包丁の全体じゃなくて包丁のここだけでさばくと綺麗にいきますね。うわー、何これ、こんな色見たことありますか。この色です。もうなんか白すぎてちょっと青いです。どういうこと。不思議な魚。これオニカサゴと全然違いますね。これ本当にね流通しないですから。しかも池の状態でなんてまあ入んないですから。これイカシで持ってこようっていう人あんまいないと思いますんでね。3枚におろせましたと。そしたら型を作っていきます。尻尾の肉をちょっと残すとこう刺しやすいですね。でこう竹串1本でこう尻尾から刺して頭のここですね、ここにブスッと刺すと。そして広げてあげる。はい、これで土台の完成。はい、では皮引いていきます。腹骨は少ない、こんだけですね。皮は確かにすごく硬そう。もう包丁をこう縦にしてもこう引けるぐらい、そのぐらい皮が硬い。ほら、でもね血合い骨はすっごい硬いです。針金みたい。これはねこの小ささだけど血合い骨はしっかり取らないと口の中怪我しますね。コチぐらい強いですね。で皮目は残りにくいですね。でほんの少しだけ当て字をします。ほら身がピクピク動いてますね。でこれで余計な水分を出していきます。10分ほど置いておきます。そしたら次こちら伊勢エビ。もう伊勢エビはね店舗でさばきまくってるんでまあ慣れたもんですよ。ちょっと見とってください、僕のこの進化した伊勢エビさばきを。すごいよ。伊勢エビオーダー入りましたーって言ったらはーいって言ってまず水槽から持ってきます。はい、この状態。そしたらまずはいただきます。ここに V の字入れます。こうの、人によってさばき方違うんですけど僕はこう入れて、はい、身を取ります。頭はこのまま。そしたらここですね。ここに1本入れます。こうです。でこっちにも1本入れます。そしたらここ持ってここの付け根のところ、ここですね、一発目のところからここから
ナイフをくじり入れる。こうです。こうです。ここからここ、ちょっと引っ張りながら、あんまり引っ張りすぎると切れちゃうんで、ちょっと引っ張りながらやるのがポイント。こういうふうに、こういうふうに、はい、どんどん取れてきましたね。はい、来ました来ました。はい、ここまで来ましたら、ここを切ると、パチンと。はい、そしたら背わたをニューッと取ります。あとはこの下柄ですね。この下柄はこの頭の方からこう剥いていきます。はい、取っかかりをまず剥いたら、そしてはい、ここ取っかかり剥けました。そしたら親指と人差し指でこうします。挟みます。で引っ張っていく。はい、こうですね。はい、一応終わり。そしたらこのエビの血液、もう凝固してプリンみたいになってますけど、これ結構ね、好き嫌いが分かれるんですよ。ちょっと生臭みがあると言いますか。なんでこの血液を洗い流すのと冷やし込むのを目的として氷水に落とします。はい、これで OK、 終わり。よし、そしたら氷鉢作っていきます。ちょっといい氷使っちゃう。ちょっといい氷もこうあえてロックアイスを何個か残しておきます。できた。まずは伊勢エビの頭、そしてこの尻尾はこれどう使うか好みですよね。人によってすごく分かれます。こうしてここに身を置くパターンもあるし、殻を見せてこう尻尾広げてこう臨場感出す人もいますしね。僕今日こっちタイプでいきたいと思います。今日すだれでいきます。大葉置いて、いい感じに冷えた伊勢エビで、ここで必ず水気をしっかり取ることが大事。はい、じゃあ切っていきます。で、さっき僕背わた抜きましたけど、本来背わた抜いてない場合はここに V の字入れます。そうするとね、背わたの上の肉がこう分解できるんですよ。ここだけ分かれるんです。で、ここに背わたが入ってるっていう構造になってるんですけど、で僕はここ取って3等分ぐらいで、伊勢エビの身も食べやすい大きさにカットで、形を揃えて、でちょっと高さ出したいなって思った時は、さっき残しといたこういう氷ね、こういうのをザスッと刺して、こう日本庭園みたいな感じで、ああいいですね、素敵。そしたらお次は房笠はここに行きます。笹の葉、つまがないから氷で高さ出し。はい、脱水されてかなり水が出ましたね。で水気をしっかり取りまして、そしたらここお節と目節分けちゃいます。でここに血合い骨入ってますんで、これを取っていくと。なんか腹骨も複雑に入ってますね。なんか難しいぞ構造が。こういった方がいいかも。こういってで、ほんとちょっとだけですね、入ってんの。ちょっと軽く洗います。ではこちらを切っていきます。まあそうですね、お節で2切れぐらいですかね。あんまりちっちゃく切ってもプリプリ感がなくなっちゃって、伊勢エビの味と言われるゆえんが分からなくなっちゃいますので、ちょっと大きめに切ってみました。ロックアイスをこうちょっとねちりばめる。うわ涼しい、清涼感あるね。夏こんな刺し盛りが店で出てきたらテンション爆上げですね。今からの時期、あしらいでこういうねハスイモ、こういうのも入れていくと綺麗ですね。すだち、わさびはもちろん僕の畑で採れたわさびでございます。安曇野の美味しいわさびでいただきたいと思います。この伊勢エビのお刺身はね、ほんとこのすりおろしたわさびで召し上がっていただきたい。伊勢エビのプリプリの清涼感にわさびが持ってる魚介の清涼感とはまた別の清涼感が合わさってめっちゃ美味しくなるんですよね。どう説明したらいいか難しいんですけど、とにかく最高ってこと。はい、そんなこんなで、はい、こちら房笠こと伊勢エビの2種盛りの完成。は
はい、じゃあ完成。いただきます。よっしゃ、食べていこう。よし、ではでは。じゃあまずは伊勢海老いただきましょう。伊勢海老食べるの久しぶりだな。1週間ぶりぐらい。こちらを醤油につけていただきます。美味しいね。伊勢海老は刺身うめえわ。鬼柄焼きとか浜茹でもうまいけど、ボイルうまいな。でこれまた一瞬だけ熱通しても美味しいんですよ。甘みが増して。ほんでわさびは絶対必須。生わさびで食べないと芯の良さが出ないですね。伊勢海老の生の刺身は。うめえ。絶対条件がキンキンに冷えてること、これ絶対です。ここででん、茶色いやつ。諸事情により何茶かは伏せさせていただきます。いただきます。よし、うまいわ。それはうまい。じゃあいきますか。じゃあちょっと食べてみたいと思います。いただきます。うわ、すげえ、伊勢海老の食感だ。これはすごいな。ほんとだね。でもね、伊勢海老の味はしないんですけど、近い。すごく近い。これは確かに池でこの状態の刺身で食べたら伊勢海老ですねって言う人おるわ。食感がバチバチに近いですね。皮目がコリッとしてて中がふわっとしてる感じ、もう伊勢海老まんまです。目つぶって食べたら伊勢海老っていう人いるんじゃないかなって思うぐらい食感は伊勢海老で、味は結構強いです。うまみ美味しい。まだ口の中にね余韻が残ってます。これ何に近いんだろうな。フグっぽいうまみ、この繊細な甘みのある美味しさですね。ちゃんと特徴ありますよね。すっごい特徴あります。この魚すごく美味しい。むっちゃ似てるわ。さすがに余韻がね、やっぱ伊勢海老はエビの香りがしますよ。ただこのフサカサゴは口に入れた初動中間ぐらいまではもう伊勢海老ですね。ただ余韻のところ、この後半のところがしっかり魚の味がしてくるんで、伊勢海老じゃないんかいってここで気づきますね。俺これ食べ比べて分かったけど、伊勢海老って相当うまみが強いんですね。伊勢海老美味しい。やっぱ高いだけありますね。聞こえます？この音。白身の音ですよ。ジャッキジャキ。ちょっとせっかくなんで、こういう機会なんでウニ食べます。今日大間です。よいしょ。いただきます。うめえわ。なんか今ね、ウニが安いんですよ。安くてめっちゃ物いいんで、皆さんウニ食べるなら今かも。ちょっと俺気になったウニ、栄養、この魚介ってどんな栄養あるんだろう。ウニは高級食材なだけじゃなくて、実はかなり栄養密度が高いんですって。少量でもいろいろ入ってるみたい。説明しちゃいます。まずはタンパク質、魚介の中でも比較的しっかりめに入ってるみたいで、ビタミン B 群よく入ってるみたい。疲労とか神経、赤血球作りに重要なものなんですって。で、貧血予防にもなるんですって。特に女性には嬉しい栄養ですね。で、これはね入ってると思いました。亜鉛、牡蠣とかにもいっぱい入ってますよね。味覚とか免疫とか男性ホルモンにもねいいと。海の精力剤っぽく言われる理由の一つ、なんかね聞いたことある。僕ねセブに行った時ね、海で泳いでたらいかつい男の人が来てウニ持ってきて、バイアグラ食べてみてみたいなこと言われて食べたらお金を徴収されました。そりゃそうか。なるほど。亜鉛もたくさん入ってると。で DHA とか EPA、青物ほどではないけど入ってると。でグリコーゲン、ウニの甘みの正体はグリコーゲンなんですって。エネルギーの源になる糖質で、これが濃厚な旨味にもつながると。でビタミン A、E も入ってて抗酸化系、肌や粘膜にもいいと。てか何の動画でしたこれ。なんでウニ食べ出した急に。こっちでしょ。でもこの魚もうまいな。でもぶどまりが非常に悪いから現実的ではないな。あんまりいい出汁出ると思いますよ。それじっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで今日は深海で釣れた伊勢海老の味がするという噂のフサカサゴ食べてみましたけども、いやそっくりでしたね。多分オニカサゴも池の状態で食べたらあれ系の味なんだろうなと思いました。いやちょっとあれ狙いに行ってもいいなって思いましたね。そのぐらい美味しかった。あの魚は池で食べたらすごく美味しい。また釣りに行きたいな。でもあの魚は池で持って帰るかそうじゃないかでだいぶ価値変わる魚ですね。でもあの魚は持って帰りやすい深海魚ですね。大体ね釣り上げると水圧の変化で
目が飛び出ちゃったりだとか胃袋が出ちゃったりだとか、そういう風になっちゃうお魚が多いんですよ、深海魚って。でもフサカサゴ、あとユメカサゴもですね、あれは平気でしたね。深海おもれーなー。また行きます。はい、というわけで今日ご視聴ありがとうございました。バイバイ。